はい、今日はですね、うん、お久しぶりにこのコーナー行きたいと思います、はい、ディレクターアーカイブということで、はい、はい、車社会沖縄で24時間365日、うん、いざという時に駆けつけてくれる JAF の話題です。はい、うん、ゴールデンウィーク JAF 隊員の奮闘に密着しました。どうぞ。ガソリン入れた時に、うんうん、パンクしてるのに気がついて。あ、パンク。ゴールデンウィークに増える車のトラブル。こうしたトラブルにすぐ駆けつけてくれるのが JAF です。うん、車のエンジントラブルにタイヤのパンク、うん、さらにあちゃー、本当だね、あああちゃー、首里の狭い路地で驚きの光景が。車のトラブルが増えるゴールデンウィーク、JAF に密着しました。23年5月9日放送、浦添市にある JAF 沖縄支部。こちらは入社8年目の城間隊員。はい、お久しぶりです。はい、よろしくお願いします。実は彼、あ、富港のところか。ああ。道間違えたな。覚えてますよ。道間違えちった。すいません、道間違えました。QAB では7年前、はいはい、入社1年目の彼を取材していました。ああ、そうなんですね。なんと鍵の渡し忘れ。めっちゃ1年目っぽいな。少しおっちょこちょいなところもありますが、そこはご愛嬌。あれから7年、今は班長という立場でチームを率いるリーダーです。うん、だいぶ成長しましたね。そんな城間隊員に早速応援要請が入りました。しかし、うん、いろんなものを忘れてる。ショックス、ショックス。え、ショックス。なんだろう。免許不携帯。あ、一番いけないやつ。よかった、思い出して。忘れ物たくさんしました。お茶目なところ。また落ちたこと言わせるものをやられるな。テレビがついたから緊張した。撮影が入って少し緊張気味の城間隊員。はい。さて、うん、気を取り直して現場に向かいます。おお。今回は何でしょうね。はい。うん。こっちですかね。パンクして。はい、でパッと見た感じは今まだ完全に潰れてるわけではないので、どこかからゆっくり空気が漏れてると思います。ね、いろいろ予定あったんですけど。あ、今日どっか行く予定だったんですか。潮干狩りだったりだとか。あは、潮干狩りの予定が車のトラブルで急遽キャンセル。タイヤパンク修理の見学に変わりました。これはこれでね、ね、いい体験、いい経験。暗い顔してたけど。これだ。あ、また刺さってるね。多分別のところなんですけど。また刺さってるね。また刺さってるね。2回目これ前これですか。前これ、はい、前これです、はい、修理あとめっちゃ近いところにある。めちゃめちゃ近いで2箇所目。パンク修理の仕方は見たことないね。以前はスタンドに持ってってちょっともうお願いしますって感じだったので、目の前で直してくれるってね、すごいよね。目抜けてますね。いや、男の子好きなんだよこういうの。もしかしたらスペアタイヤがなかったため、このタイヤを一旦応急処置、補修材で穴を塞ぎ空気を入れていきます。うわ、そういうのあるんだ。およそ15分で修理完了です。楽しかった。応急処置だからね。グッグッグッって。15分だったら。さらに、こんな特別な体験も。気になってるよし、ジャフ。どんなかな。乗ってみる？はい。あ、かっこいい。写真も割れたかな。なんかもうこれ子供の日ですね。子供の日だね。子供の日のイベントですね。いいね。ネガティブなことがポジティブになった。いいね。職場体験みたいな。それでありがとうございました。失礼します。作業が終わったのもつかの間、すぐ次の依頼が。読んで呼ぶ人増えんから。よくないよくない。場所は首里山川町。さっきの経験多いね。車が狭い路地で立ち往生。なんとかしてほしいという要請。
いるよね。多分このなんか上のところ狭いところだと思うんで、うん、今日告別式だったんですよ、はいはいはい、それでお花屋さんと一緒に同乗してて、うん、お花入れた後に、うん、あのバックして出ようとしたらもうタイヤが滑っちゃって、うん、ああはいはいはい、はい、あの間に挟んだりとかしたんだけど、全く回って左に、あバンクとかじゃ、はい、すごいですね。あちゃー本当だね。あちゃー何を挟んだの。こんにちは。はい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 。こっちももう前ぶつかってますもんね今。ほうほうほう、ハイエースだけど、あこっち側が浮いてるような状態ですね、はいはい、あしっかり接着してない。駐車場からバックで出ようとしたところ、はい、後ろのタイヤが浮いて空回り、切り返して前に抜け出そうとするも壁に激突。いやここから身動きが取れないということです。で早速レッカー車をワゴン車の前に持ってきて作業スタートです。どうするか、どのパターンがあるのかな。やっぱ電信柱取るか、ワイヤーで引っ掛けてここにちょっとずつ下げるような感じ。ただやっぱこいつだと角度がこうつくんで全てズズズって滑っちゃう恐れがやっぱあるんですよね。そうそう、真後ろじゃない。白間隊員の作戦はこちら。JAF の車のワイヤーを電信柱にかけてワゴン車に取り付けます。電信柱は信用できるんだね。そしてそのワイヤーを引っ張ることでワゴン車をバックさせ脱出させようということです。じゃあちょっと引きます。二次災害にならないように慎重にやらないといけない。ちょっと角度が足りんな。角度がつきすぎてる、うん、でちょっと一応エンジン切っていただいてまた他のやり方考えますんで、まあ、第一段階か、はい、ちょっとこれじゃ引けないですね。こう上げてみる。ちょっとなんか気を紛らわす、うん、困ってるね。電信柱やったら、はい、あまり気が悪かったかな、うん、角度がこうつきすぎてて、うん、後ろに下げるんじゃなくて、ね、横に引っ張ってるような感じなので、もうちょっと向こう側から取りたい。なるべく角度をつけずにですね。スライドしてるみたいな。ちょっと強いね。強いかな。こう力かかるから。ディレクター、 QAB のディレクターの助言がもうジャブ単位の位置になって根っこでやってみましょうか。電信柱よりさらに後ろにあるポールに引っ掛けて再度チャレンジします。角度はいいですよね。はい、では引っ張ります。ってちょっと弱くなった気がするけど、うんうんうん、お専用のね、コントローラーを使い慎重に動かしていきます。すると、お、あ動いてるね。ゆっくりゆっくり動いてる。オッケーオッケーオッケー、動いてる。車が動き出しました、車がですね、ようやく後ろに動き出しました。脱出成功ですね。もうさすがプロだと思いました、ね、やっと一安心です。どうしようかな。ここに住むしかないからね。一泊する。まさかや。やっぱりお客様が喜んでいただいたりして本当にありがとうねっていう感謝の言葉をやっぱ直接現場でもらうことができるので、そういった時はすごいやりがいを感じます。嬉しいなっていう、はい、今日は帰って何か食べたいものですか。そうですね、まあ妻が作ったご飯を食べたいです。100点です。24時間365日、いつでもどこでも駆けつけるドライバーの味方。 SOS の現場に向かって今日も走り続けます。はい、ということでディレクターアーカイブ、今日は JAF8 年目の、ね、白間さん、
あれ結構ジャフってこの現場に一人で向かって対処してるんですね。すごいね。いやー結構 QAB のディレクターの助言がハマってましたね、うん、一緒になって探してましたもんね。あのポールいいんじゃないかっていう、これいい感じだよって。いやーよかった。でも最後あの白間さんが今日ね、ディレクターに何食べたいですか、今日頑張ったからって言ったら、妻の作ったご飯が食べたいって。もう100点素晴らしい。100点。でもそれが何か一応聞きたかったですけどね。なんて答えます？サーネさん。いやなんかカレー、あのゴーヤーチャンプルーですとか、適当にっていうかピンポイントでなんか言っといた方がいいのかなみたいな。いいね、うん、妻の心分かってますね。まあね、はい、まあねじゃない島さん、はい、ってことは今9年目かな。9年目、ね、はい、はい、これからも頑張ってください。はい、ありがとうございました、はい、以上ディレクターアーカイブのコーナーでした、うん。